エンゼルス菊池雄星投手、33の妻で元フリーアナウンサーの深津留美さん、38が12日、日本時間13日、インスタグラムを更新し、エンゼルスのキャンプ地を訪れたことを明かした。深津さんは、アリゾナ州テンピのキャンプ施設の写真をアップ。ドジャース大谷翔平投手、30もかつて汗を流した施設を訪問した。エンゼルス公式インスタグラムは菊池のブルペン投球の映像を公開している。スーパーの写真とともに、お腹空かせて帰ってくると思うので食材調達と綴った。菊池は昨季途中でブルージェイ